力の本流よ。かの者の傷を癒したまえ。邪魔をするな。魔力の本流よ。者の傷を癒したまえ。かの者の傷を癒したまえ。魔力の本流よ。かの者の傷を癒したまえ。魔力の本流よ。魔力の本流よ。
傷を癒したまえ。邪魔をするなよ。取るに足らぬと教えてやろう。その程度か。邪魔をするなよ。我が世界バランスがカオスが貴様は誰？なかの者の傷を癒したまえ。光かの者の傷を癒したまえ。かの者の剣となれ。闇を滅す。己の無力さを思い知らせてやる。ラングリッサーの輝きが聖なる力よ。
聖なる力よ。己の無力さを思い知ら動きなさい。ダメですよね。聖なる力よ。かの者の剣となれ。そこで終わりを受け入れろ。うおーそれが全力ですか。そんなものですか。聖なる力よ。そんな、神の力を上回るなんて。神は死んだ。レディ様。私は、そうだな。その夢の果て、楽しみにしております。死んでもらう。見くびってもらっては困りますわ。